음.こっちが新しい。じゃあ3日。あ、3日？じゃあ2日。うん。うん。
うん。すごいしっかり使ってる。甘かん。甘かんって見てみる。子供の頃ってね、虫かごで生き物飼ったりしませんでした。それ食っとくんですよ。で、皮に浸すと、ザリガニがそれをそーっとね、それをですね、これがないように。待てた。何？いや、かわいそうだ。いや、かわいそうなことないですよ。もう綺麗な水槽でザリガニちゃんと飼ってました。美味しくいただかれたかったところは、タコへの手は汚さずに、ザリガニの強靭な挟ましないですよな。お前がそれにはそんなことされるために干されたんじゃないんだぞ。どういうことだよ。お前だって汚ねえドブ川の水でふやかされるために干されたんじゃないんだよ、お前。本来なら疲れたおじさんの口の中の唾液でゆっくり水曜の魚類に近所のことがない。その夢なのとも突き破られる。作る所業大げさだよ、お前。夢もろとも突き破るって言ったけど、そんな恋に夢なんてあワシに生まれたからには夢を持つだろうが。るの？じゃあ次の日になったらカブトムシが言ってるみたい。昼にも背後から忍び寄り、その魔の手を伸ばす。ダメだよ。まあ俺がやってること全部もうぐぬぎの気持ち。ぐぬぎの気持ちは皮肉を込めて蜂蜜をたくさん塗り、くぬぎの自尊を足すんだ。足らないから足すってとんでもないことしてくれたな、お前。足りないから足して何が悪い？何が悪いって、お前は代々受け継いできた秘伝のタレに市販の大したことしてねえと思っててもな、常連のカブトムシさんの舌はごまかせねえんだよ。なんだよすごい怒ったよな。それをストッキングを巻きつけてお前が伝統とかだ。喧嘩を恐れることと伝統を守ること、それは違う。それ